こんにちは、わこです。かなりお久しぶりの動画になってしまいましたが、今回は出張の Vlog をお送りしたいと思います。後半は、この前回の動画から気づけば半年以上経ってしまったんですが、その間どうしていたかっていう話もしていきたいと思います。ぜひ最後までご覧ください。この日は本当に暑くて、ちょっと用事を済ませた後にここのお店でお昼ご飯にしました。今回の出張は前乗りなので、前乗りの楽しみといえば昼飲みかなということで、暑かったしビールをいただきました。ご当地のクラフトビールドッポというビールですね。そしてこちらはランチの前菜です。そしてメインがこちら、きびそばですね。ざるそばではなくて、このご当地のソウルフードらしいんですけど、きびそばというおそばをいただきました。そして岡山といえば桃太郎ですね。桃太郎のからくり博物館の前を通りました。風鈴の音とこの川下りの風景、とても涼しく感じるんですが、この日の気温、最高気温は38度です。脱水しないように美味しいコーヒーを飲みに来ました。ヤマウコーヒーです。スパニッシュコーヒーという練乳入りのコーヒーを頼んで、すごく美味しかったです。しばらくこのコーヒーを片手に散策します。この日は本当に暑くて、日傘なしでは歩けないくらいの暑さでしたね。男性も女性もみんな日傘を差してここを歩いていました。本当に暑かったんですけど、楽しいお散歩ができたかなって感じです。無事にチェックインが終わったので、購入品紹介をしたいと思います。まずは如畜堂さんでマスキングテープを買ってきました。この時はちょっと暑すぎて暑さに化けていて、購買意欲がなくなっていたので2個だけなんですが、一つは生子壁っていう日本伝統の壁塗り様式の一つですよね。このデザインされたマスキングテープ。そしてもう一つがミナペルホネンのテープですね。 MT のテープを買ってきました。で、ここではスタンプが押せたので、スタンプも押してきました。トラベラーズノートを持ち歩いてるんですが、このスタンプ帳を準備していたので、この桃太郎と鬼のスタンプを押してきました。そしてマスキングテープを買うとシールがプレゼント、1枚プレゼントということで、1枚この桃太郎のシールを選びました。次に動画内で映っていたヤマウコーヒーさんで、このコーヒードリップを買ってきました。サイコーヒーさんっていうところで焙煎をしているドリップコーヒーだそうです。そして次に行ったのがミッフィーのお店ですね。ミッフィーキッチンっていうお店なんですが、ここではミッフィーのパンを売っていて可愛いですよね。中にはチョコホイップが入ってます。で、2つ目のパンがこのキューブ型のパンで、枝豆とベーコンが入っているパンです。そして3つ目のパンはこちらです。取りたいところですが、さっきのチョコホイップのミッフィーのパンとそっくりのキーホルダーになっています。綿がいっぱい入っていて、すごいね、ぷくぷくしたキーホルダーになってます。
後ろにはチャックがあって何かが入れられるんですが、結構綿が詰まっててもちもちしてるので、アクセサリーとかそんな感じですかね。あまり入れるスペースはないかなって感じです。そして本当に綿がたくさん入ってるのでちょっと締めにくかったりします。そして最後がこちらです。これは多分倉敷限定ではないんですが、これミッフィーキッチンに行った時はお昼ご飯後で結構元気になっていたので購買意欲が高めでした。ということで以上が購入品紹介でした。そしてこの暑い暑い日にすごく助けられたのがこちら、無印良品さんのひんやりボディミストエクストラクールですね。これを持ち歩いててよかったなと思います。そしてもう一つがギャッツビーのピーチの香りがするやつで、これも汗拭いた後もスースーするんですね。なのでこれもすごく助かりました。この2つはこの夏欠かせないものになっていて、通勤の時もね持ち歩いています。夜になりましたので晩酌タイムに入ります。近くに成城石井があると本当に豪華な夕ご飯になります。成城石井大好きです。そしてここからは、前回の動画からだいぶ時間が経ったということで、食べながら話をしていきたいと思います。食べる姿をお届けしながら話をしていきたいと思います。で、おそらく11月ぐらいで、動画が途絶えたと思うんですが、まず去年の11月何があったかというと、会社のテレワークが完全に廃止になりました。で、一昨年までは、普通に週5テレワークをしていって、去年からは週に、2回テレワークをしてる感じだったんですけど、去年の11月でテレワークが、無事終了ということで、会社に行かなければならなくなりまして、別に会社に行くことは今までね、そのコロナ禍前までは普通にやっていたことなんですが、やっぱり生活スタイルがこのテレワークになって変わったことで、やっぱり通勤時間がないっていうのと、お昼休みもご飯を食べたら家のことができたりしたので、家にいる時間、家で何かをできる時間ってやっぱり多かったんですよね。それがやっぱり会社に行くってなると通勤時間もそうですし、お昼休みに別に家のことができるわけでもないので、なかなか時間が取れなくなってきたっていうのがまず一つです。そしてもう一つはその去年の末ですね。なんか毎年恒例になってきていますが、人員整理、要はリストラですよねがありまして、個人的にはとってもショックな出来事があり、なかなか気持ち的にも落ち込んでいたので、そうですね、そんな感じで日々毎日が過ぎていくという感じでした。そして今年に入ってからは、去年からずっと続いている大きなプロジェクトがなかなか進まなくなってしまい、ここでも忙しい状態だったんですが、それに加えて、同じ部署の人に退職勧奨が出たんですけど、その方は引き継ぎもせずに休職に入って、で残された私たち2人なんですけど、その人の仕事もしなきゃいけないし、
月末月初って結構忙しいんですけど、それも1人分増えていて、で引き継ぎないまま仕事を分担して進めていったので、本当にバタバタしていた3ヶ月ぐらいバタバタしていて、でその後も、人員が補充されないままここまで来ているので、かなり忙しい毎日を過ごしていたという感じです。でそれプラス今年に入ってからはそのバイトもしていたので、週7日勤務っていう状態で、本当にバタバタした毎日を過ごしていました。でやっと落ち着いてきたというか、自分に余裕ができてきたので、ただ余裕ができてしまうと、じゃあ2人で回せるんだっていうふうにその本社は思うので、補充される可能性はかなり低いなと感じつつも、でもそれができないと仕事が回らないのでやらなきゃいけないしという葛藤の中毎日過ごしてはいますが、ちょっと自分の中でも慣れてきて余裕が出てきたので、もう一回動画を再開しようって思えるようになってきたんですよね。なのでもちろん動画をやめようとか思ったりもしなかったですし、こういう忙しい日が続いてたからこそ、これからどんな働き方をしたいのかっていうのをいろいろ考えるようになっていました。なので忙しかったんですけど、人生の方向を決められた時間でもあったかなと思っています。なのでまたね、動画は再開しつつマイペースに続けられる形で投稿できればいいなと思っています。というわけで、また少しずつマイペースではありますが投稿を再開しますという報告でした。また見に来ていただけると嬉しいです。それでは次の動画でお会いしましょう。